楽しみだな。ミュージックスタート。ベニー冒険団出発。
おとなしくしやがれ。見た目も立派だけど、中はもっと豪華だな。しかも、テイワットのモラが全部ここで作られてるなら、罠だったのか。もらえなくても、至近距離で眺めるのは大丈夫だよな。できれば中で眠りたいな。モラのお布団。そうだ、大事な用があるんだった。にしても、静かすぎないか？見ろ、なんだあれ。いや、早く先祖の亡骸の状況を確認しよう。案内人としての使命を果たしたのに、なぜ自ら家中に飛び込むんだい？君たちがファデュイなら女皇から報酬をもらえるかもしれないが、残念ながら今の君たちはただの邪魔者だよ。どこから話そうかな。遠回りは俺のスタイルじゃなかったんだけど、まさかリーウェイに着いた途端に眼神が死んで、その亡骸まで隠されるなんてね。でも君たちの操船儀式のおかげで面倒ごとになる前に、モラの製造を止めてまで先祖の亡骸を隠すだなんて、七星も本気だな。まさかお前も神の心を狙ってるのか。ファリュイの第11位の執行官として、俺は氷の女皇の意志に従う。女皇が欲するものは必ず手に入れる。誰かの許しはいらない。本気なら俺を止めてみろ。取引や駆け引きの時間は終わった。小細工を使うのは好きじゃないが、女皇のために俺は我慢したよ。
ここからはもっと単純で楽しい戦いだ。戦い、ま、そうだね。宿女はモンドの大聖堂で神を襲い、そして足早に姿を消した。君と戦うよりも氷雪で君の行動を封じたのは、戦いの音で騎士たちが集まるのを、強者に対して彼女は利益や勝ち負け、その後の影響を優先する。だが俺が執行官になった最大の楽しみは、モンドの時みたいに思い通りにはさせないぞ。ああ、やってみるといいさ、旅人。お、君は俺に勝てない。だから勝ち負けではなく俺よし、君もその気なら俺を楽しませてくれよ。せっかくのチャンスだ、実力を見せてくれ。ファリュイの執行官と戦えるなんてめったにないぞ。せいぜい失望させないでくれよ。こいつはどう？実にいい力だ。チャンスだ。どこに行く？本当に。みんな頑張ってね。水の矢。よし。隙あり。やるじゃない。実力道理で宿女が君を警戒するわけだ。俺も本気を出させてもらうよ。俺の本気は君にとって少し乱暴かもしれないけど、執行官の力を前に君がどこまでやれるか見せてくれ。炭になるがいい。せい。やるじゃないか。行く。やるじゃないか。これはどうだい？げ、
すりつぶすよ。お楽しみはこれから。やるじゃないか。捕まえた。運が尽きたんだ。みんなを守るからね。よっ、捕まえた。これはどうだい。バーバラ、行くよ。こいつはどうだ。Lo siento, pero intento que se cambie.